はじめまして、加賀と言います。動画タイトルの通り、ホロライブ EN の配信を聞いて、イマージョンラーニングをしています。イマージョンラーニングとは、英語に浸る学習方法のことで、ネイティブの自然な英語に大量に触れることで、自然な形で英語を身につけることを目指すものです。コンプリヘンシブルインプットと、自分が興味のある分野であることが重要であり、まとめると、自分が好きな分野であり、かつ理解可能な内容の英語を YouTube 等で見て自然な表現に触れることが、この学習方法で大事なことです。私はゲーム実況自体が好きだったので、イマージョンの教材として、ホロライブ EN の配信を見始めました。まあ固い話は置いておいて、結論から話すと、しっかりと配信を見始めて現在約3ヶ月が経過。趣味の範囲なので、平均して聞いているのは1日 1,2 時間ほど。それでも明らかに最初より聞き取れるようになっている。そして謎なのが、なぜか前よりスピーキングができる。スピーキングについてはマインドの問題も大きいのかもしれない。これは後で触れていきます。まず、ホロライブ EN を見始めるまでの過程についてですが、実はホロライブ JP の切り抜きを先に見始めたんですよね。そこから、英語版もあれば勉強になるのにな、と思って調べているうちに、ホロライブ EN の存在を知りました。ただし、ここから順調にホロライブ EN の配信を見始めたのかというとそうではなく。ということでここで一旦挫折なんです。ホロライブ EN を調べていくうちに、パウル・グラさんがいることに気づきました。昔の話になるんですが、遡ること2020年。当時の私はグラさんが人気であると知り、彼女の配信を見ましたが、ほとんど何を言っているのかよくわからず、見るのをすぐにやめてしまいました。グラさんの英語は、あまりネイティブ英語に触れたことがない人には聞き取ることが結構難しいんですよね。今回、その当時の記憶がフラッシュバックしてきましたが、その当時とは違い、ホロライブ EN もメンバーが増えていたので、その中でも特に話し方がゆっくりで発音が明瞭であるということで有名な、オーロクロニーさんの配信から見始めてみることにしました。だが、挫折。評判の通り、聞き取りやすい英語を話されていてそこは問題ではなかったのですが、そもそも彼女のことを私が知らなさすぎました。配信は2、3時間ほどありますが、日本語でさえ全然よく知りもしない人の配信を長時間見れないのに、いきなり英語で見始められるかというと難易度が高かったんですね。しかし、今回はここで諦めずに、まずは、ホロライブ EN のメンバーを知ることから始めました。ということで、やや挫折はありましたが、理解が簡単な和訳版のホロライブ EN の切り抜きを見始めました。この、簡単なことから始める、というのがいいプロセスだったと感じていて、切り抜きをされる方がたくさんいる、ホロライブのコンテンツだからこそできたことだと思います。さて、ではいよいよ今回紹介したいパートです。私がよく見ているホロライブ EN のメンバーについて、各ユニットから1名、発音の特徴とおすすめ配信動画を紹介していきます。まずは、ミスの森カリオペさん。英語での発音ではカライオキさんですね。ホロライブ EN を見始めた当初は、カリオペさんの英語レッスンの動画ばっかり見ていました。歌も英語の発音もかっこいい方というのが第一印象。いろんな方とコラボしている動画を見ていくうちに、シャイだけど人と交流するのも好きな可愛らしい方という印象に。日本語のみの配信をされる時があるので、人となりを知りたいという方は日本語限定配信から見てみてもいいかもしれない。やや前の動画ですが、非英語ネイティブ向けの英会話練習動画。優しい英語かつゆっくり話してくれているので、英語初心者にも優しい動画です。香川再生リスト内の動画をすべて視聴しました。この動画のカリオペさんの声色が優しすぎて、年なのかなぜか聞いていて泣きそうになりました。日本在住で日本語で苦労されたことがあるからこそ、人に英語を教える際にここまで優しくできるのかなと思いました。普通の英語教室としてもためになるし、それだけでなく、カリオペさんの優しさがよく伝わるからこそお気に入りの動画です。その他、ショート動画もたくさん投稿されていて面白いので、ぜひ見てほしい。次に、プロミスのオーロクロニーさん。声が大好きです。マニアックな話をすると、なぜかクロニーさんの L と D の発音が特に好き。死刑の発音が好みなのか何なのか。声や話し方からクールで動じない方という第一印象でしたが、今やうどんと自分が大好きで時々やらかすお茶目な方という印象に。日本語も綺麗な発声で話されますが、JP の先輩と話す際は、受けを狙って意図的に英語なまりの日本語を話して笑いを取ろうとしていますね。クロニーさんの酔っ払い配信を切り抜いた手書き動画です。酔っ払っているクロニーさんの異常なテンションを見ると、第一印象であったクールというイメージこそが飛んでいってしまうのである。VR で料理に挑むクロニーさん。VR の操作性の難しさから、芸人のような行動を繰り出すクロニーさんの様子をぜひご覧ください。皿は割るためにあるのかなと錯覚させてくれます。次に、アドベントの鉱石理重さん。GTA やマインクラフト、ラストといったホロライブ JP も参加する企画において、積極的に日本語を話そうとする姿が印象的なメンバー。子供のようなあどけなさがある一方で、不安だけど日本人のメンバーと交流する。シャイだけど JP の先輩と頑張って話した。と英語で語っている様子を見ると、あえてみんなに楽しんでもらおうと意図的にふざけているんだな。エンターテイナーだなぁと感心させられます。
ゲームも上手いのでサクサクプレイを見たい方にもおすすめ。地味に名字は、古関、小関、どちらの呼び方が正しいのか気になるのですが、英語の綴りだと20母音で発音するのが一般的な気がするので、小関が正しいのかな。美獣さん自身も20母音で発音しているしな。ホロライブ事務所で起きる異変を探し当てるゲームです。ホロ8自体がホロライブを好きな方にとって楽しいゲームだと思うので、英語がわからなくても問題なく見ることができるし、出てくる単語の意味合いも察することができると思います。例えば、アナーマリーという単語ですが、何度も出てくるので、異変という意味だと配信を見ているだけで理解できるのではないでしょうか。料理をするの発音がうまくできずに苦戦している美獣さんの切り抜きを見たことある方いらっしゃるんではないでしょうか。この配信内で苦戦されています。私たち日本人が L と R の発音に苦戦するように、母国語で馴染みのない音はみんな苦戦するものなんですね。最後に、ジャスティスのジジムリンさん。天真爛漫という言葉がよく似合うメンバー。日本語を話すことはほとんどなく、話す際は翻訳アプリを使用している印象。EN メンバーに絡む時の破天荒さとは裏腹に、JP メンバーと話す際は言葉のバリアのせいなのか、かなりシャイになって言葉数が少なくなります。英語の切り抜きではジジさんの破天荒さがよく取り上げられていますが、和訳の切り抜きはまだあまり多くないので、もっと面白さが伝わってほしいなぁという思い。ただ、ネットミームや下ネタを用いた言葉遊びが多いので、和訳しにくいというのが主な原因かとも思う。余談ですが、ホロライブ、ジューンブライドボイス2025というシチュエーションボイスで、ジジさんの日本語サンプルを聞いたのですが、日本語だとジジさんの一人称が名前呼びのジジ、二人称がお前だったのが、日本語でも活発なキャラ付けをされているんだなと少し面白かったです。と言っても普段は英語の一人称の I を使われているので英語の方に慣れてしまっている私にはやや違和感でしたね。そもそも名前呼びをされるのって日本語を話す際の美獣さんぐらいですよね。そういったところからも一人称二人称の豊富な日本語と英語の違いがわかりますね。証拠を集めて事件を解き明かす TRPG。大勢参加型の配信のため聞き取りづらい面もあり、配信だけではわからないところも多々ありますが、綿密に練られたシナリオで見ていてワクワクする配信。この配信の舞台裏は後にジジさんが別の配信で語っているのですが、参加者みんなを楽しませたいという思いに溢れていて、ジジさんの素敵な人柄がわかります。一人の配信でも天真爛漫なジジさんですが、他のメンバーにちょっかいをかける際にはさらに輝きを放つ天才です。このマイクラシリーズでカリオペさんやクロニーさんはジジさんに存分に振り回されるのですが、なんやかんやで楽しそうでそれぞれの中が見える面白い配信です。ジジさんの好きな人にはっきりと好きと伝える勢いを見習いたいものです。ただ、マイクラシリーズではネットミームや下ネタがちょこちょこあるのでそこが難しいところですね。さて、私がよく見ているホロライブ EN メンバーを各ユニットから1名紹介していきました。しかし、英語初心者にとっては美獣さんの舌足らずな発声や、ジジさんの早口についていくのは少し難しいかもしれません。ということで、次は英語初心者向けのホロライブ EN メンバーは誰なのか、簡単に紹介していきます。やはりクロニーさんは誰もが最初に思い浮かぶ王道という感じですね。どのメンバーよりもゆっくり話されているところが聞き取りやすいのでしょうね。また、聞き取りやすいメンバーの常連は、クロニーさん、アイリスさん、カリオペさんという印象でしたが、アドベントのデビュー後はネリッサさんがよく挙げられているようですね。歌も上手で、発声が綺麗だからこそ聞き取りやすいのかもしれませんね。アイリスさんも同じく歌い手であり、発声が綺麗ですよね。日本語もイントネーションまで完璧に話されているのが本当にすごい。時々日本語を交えて話されるので、英語だけではまだ負担が大きすぎるという方におすすめです。そしてカリオペさん。結構早口で話される時もあるのですが、さすがラッパー。滑舌がめちゃくちゃ綺麗なんですよ。なぜ早口の英語なのに耳に入ってくるんだとよくわからない感覚に陥ります。とりあえず、誰から見ればいいのか全くわからないという方は上記4人から見始めたら無難かなと思います。と言っても、私も最初からクロニーさんが言っていることが理解できていたわけではないので、最初は聞き取れなくてもそれが普通ぐらいに思ってくださいね。ちなみに、他のメンバーの配信も見ていて、作業時にはイナニスさんやラオーラさんの雑談配信、お絵描き配信を見ています。イナさんの英語は結構評価が分かれがちですが、慣れるとゆっくり話してくれているので、聞き取りやすいかもしれません。私の場合はなぜかイナさんの日本語配信を見てから聞き取りやすくなりました。イナさんはなんでそんなに日本語を話せるのか。ラオーラさんは英語非ネイティブのため聞き取りやすい部分もあれば、母語のイタリア語の影響で予想外の発音をする時もあります。世界中の人と話せるようになりたいという思いから英語を勉強し始め、流暢になった努力家で、とても尊敬しています。次に、ベールズさん、フワワさん、モココさん。日本在住でよく公式配信に出ているイメージです。3人とも流暢な日本語を話すので本当にびっくりします。ベールズさんはオーストラリア英語なので最初は聞き取りづらいかもしれません。ダンスがキリキリしてかっこよく、ライブでたくさん盛り上げてくれるイメージです。フワワさん、モココさんは本当に日本の文化が好きなんだなと分かって嬉しい気持ちになるのですが、2人の英語を聞き取るのはかなり難しいです。フワモコさんの英語が私にとって一番難関。さて、そしてこれからもっと知っていきたいというメンバーが、
キアラさん、しおりさん、エリザベスさん、セシリアさんです。まだこの4人の配信はあまりたくさん見れていないので、これからどんどん知っていきたいなと思っています。よければ4人の魅力をコメント欄でぜひ教えてください。さて、イマージョンを通して聞き取れるようになったのかについてですが、動画冒頭でも述べた通り、やはり最初よりはかなり聞き取れるようになります。1日平均 1,2 時間しか聞いていないので、即効性はないですが、日常的に聞いているとどんどん慣れてきますね。今のところ、イヤホンをつけた状態であれば、話し手や文脈にもよりますが、体感の7割聞き取れている気がします。ただし、聞き取れると理解できるは別で、言葉は聞き取れてもその言葉が何を意味するのかをうまく処理できていません。ディクテーションはできても瞬時に脳がそれを理解してくれない状態です。そういう意味で全体理解はまだ5割、集中して聞いてないときはそれ以下かな。リテンション能力が低いことと、そもそも語彙が少ないことが原因だと考えられます。さらに聞きまくることと、語彙の強化が鍵ですね。次に、イマージョンを通して話せるようになったのかについてですが、ペラペラ自由自在に話せるかと聞かれたら、はっきり無理です。というのが正直な回答。ただし、本当に不思議なんですが、イマージョンをする前よりは自然と文章が組み立てられるようになりました。理由としては2つ考えられて、1つ目は自然な英語をインプットしたため、何度も出てくる表現は身について文章が組み立てられるようになった説。これはイマージョンラーニングの目指すゴールのようなものなので、少し予想していた効果ではありますね。配信のジャンルにもよるんですが、知ってるゲームとかだと同じ表現を繰り返したりしますし、また、同じ人が配信してるとその人に馴染みのある表現ってあると思うんですよね。その表現が徐々にインプットされて知らぬうちにスピーキングにいい影響を与えたのかもしれません。2つ目は、これは自覚がありますし、動画冒頭でも述べましたが、マインドの問題説。ホロライブ EN の配信を見ていると、やはりホロライブが日本の企業ってこともあって、みんな日本語を頑張って話そうとしてくれるんですよね。美獣さんとか日本語が流暢とはまだ言えませんが、ホロライブ JP と話している配信を見たことがある方ならわかると思います。もはや頑張って JP とコミュニケーションを取ろうとしすぎててかっこいいですよね。言葉の壁を越えて伝えたいって気持ちが分かって、見てて嬉しいんですよね。他にも、ラオーラさんはもっと頑張って日本語を勉強してから JP と交流を増やしたいという思いを持っていて、もはやその気持ちだけで本当に嬉しいよと直接お伝えしたいぐらいです。いろんなメンバーの日本語に対する姿勢を見て、めちゃくちゃ嬉しいっていう自分の思いを振り返ると、自分の英語も別に完璧じゃなくていいよねって気持ちになったんですよね。あとは、ホロライブ EN のメンバーは、オーストリア、ドイツ、イタリアと、英語を第二言語として話されている人もいて、だからこそたまに英語に誤りがあったりするんですけど、その度に修正してさらに英語が流暢になっていく様子を見ると、間違いを恐れて話さないってもったいないことかなと思えたり、身近に外国の方があまりいないので、今まで気づきませんでしたが、イマージョンラーニングを経て、スピーキングに対してそういったポジティブなマインドを形成することができたなと感じます。これは日本にも英語圏にも縁のあるホロライブというコンテンツだからこそできたことかなと思います。本当に出会えて感謝です。とりあえず楽しく英語を身につけたいので、引き続き今のペースでイマージョンラーニングという名の配信巡りを楽しもうと思います。語彙力が足りない自覚はあるので、どこかで一気に単語を覚える機会を作ろうかなとも検討中。今後、イマージョンラーニングを経て新たに発見等があれば、動画を更新しますので、よければチャンネル登録、高評価の方よろしくお願いします。また、近いうちに今日の動画で出てきた、ホロライブ EN のメンバーたちのことも描いた、デジタル絵に挑戦した30日間の動画を投稿しようと思っていますので、そちらもご興味あればお待ちください。それでは、ご視聴ありがとうございました。